へえ、なかなかの品揃えじゃないか。この中から自分でコーディネートを考えるなんて不思議な気分だ。学園に入る前は服は母が選んでくれていたし、入学してから私服を着る機会もあまりないからね。とはいえフォーマルな系統の服は着慣れている。僕に似合う服を選ぶなんて造作もないよ。襟付きのシャツにジャケットとスラックス、それにタイを組み合わせればいいからね。暑熱環境下では明るい色の着用が推奨されている。とりあえず黒は避けるとして、青か。青と一口に言っても紺から水色まで色々あるけれど、やはり涼しげな淡い色の方がいいだろうね。ジャケットはこれにして同系色のシャツを合わせたらどうだろう。いい感じ。ではこれでいこう。あとはタイや靴などの小物を選ばないと。いいものを見つけたら教えてくれるかい？リネン素材か。通気性に優れていて夏場に適した素材ではあるね。ただ学園の企画に携わるにはカジュアルすぎる。もっとフォーマルな印象のアイテムが好ましい。あとはタイや靴などの小物を選ばないと。いいものを見つけたら教えてくれるかい？なんというか服屋に来たみたいだな。まさか服の選択肢がこんなにたくさんあるとは。撮影をこなすことよりも撮影に適したコーディネートをする方が難題かもしれないぞ。参ったな。一体何から選べばいいのか。いいな。帽子のことなら結構わかるぞ。ベレー帽、それにキャスケットも秋らしいかもしれない。でも動画を撮影するなら決めた。このカチッとしたデザインのハットにするよ。どうかな。悪くないって？ありがとう。それならこれに合う服を探そう。服はスーツでいいか。一気に上下とも決まるし、今選んだ小物とも合ってるよな。多分自信がない。他にシャツや靴も決めなきゃいけないのか。頭がこんがらがってきたぞ。撮影時間を確保するためにも急いで選ばないと。頼りにしてるからな、監督生。小物か。いろいろあって難しいな。そうだ、ネクタイはどうだ？普段から制服で馴染みがあるから新しいものよりはチャレンジしやすいと思ってさ。どうかな。悪くないって？ありがとう。それならこれに合う服を探そう。服はスーツでいいか。一気に上下とも決まるし、今選んだ小物とも合ってるよな。多分自信がない。他にシャツや靴も決めなきゃいけないのか。頭がこんがらがってきたぞ。撮影時間を確保するためにも急いで選ばないと。頼りにしてるからな、監督生。わあ、すごい。かわいい服がいっぱいあるじゃん。衣装がずらっと並んでるとこ撮っちゃおう。これだけあるとテンション上がるよね。俺服見るの結構好きなんだ。間近目で1週間着回しコーデをアップしたこともあるよ。今度見てみて。いいねも忘れずにね。好きな服？特にこだわりはないかも。似合えば OK って感じでいろいろ試してるんだ。その時々のトレンドはマストで取り入れてるよ。あと適度に抜け感を出すことも意識してるかな。例えばかっちりしたジャケットにあえてカジュアルなパーカーを合わせたりね。今日の撮影もジャケットコーデにしよっと。ねえねえ、シンプルなやつと総柄のやつならどっちがいい？そう？それなら今日は先輩らしく
大人の雰囲気を出しちゃおうかな。この茶色いジャケット、襟の素材がトレンド感あるし、インナーも茶色で合わせてシックに決めよっと。コーディネートの方向性が決まったことだし、バンバン選んでこう。アドバイスもよろしくね。わかる。華やかな雰囲気で画面も映えそうだよね。バラ柄なんて特にうちの寮っぽくて可愛いし。でも今日の撮影場所を考えると、ごめん監督生ちゃん、今日はシックに行かせて。コーディネートの方向性が決まったことだし、バンバン選んでこう。アドバイスもよろしくね。お、すごい服の量だ。なんだかデパートに来たみたいでワクワクするな。早速真面目に見えそうな服を選んでくるから待っててくれ。白い襟付きのシャツに水色のジャケットと青いスラックス、こんな感じでどうだ？真面目すぎて地味だ。確かに難しいな。アドバイスを頼めるか？パールか。普段はつけないけどいいアイデアかもしれないな。上は襟にパールが並んでるジャケットにしてネックレスもつけたらどうだ？いい感じだ。僕は好きだけど部屋で着てる服とあんまり変わらないのが気になるな。もう少しかっちりした服がいいと思うんだけど。監督生、一緒に探してくれ。うわ、すげえ数の服。麓の町の店が用意したっていうから正直期待してなかったけど、悪くないじゃん。普段俺が買うような服とは全然系統が違うけど、今日はいつもより落ち着いたのにしようかな。お、監督生、何見てんの？あ、もしかしていい感じの服あった？ゴージャスってその金ピカのジャケット今日の主役だからってさすがにないわ。でも隣の金ボタンのやつはいいかも。色味も秋っぽいし、ジャケットはこれで決まりっと。よし、今選んだやつに合わせて他のものもどんどん決めてこうぜ。ニット？どっちかっつうとカジュアルなイメージなんだけど。お、確かに案外いけるか。このベージュのやつとかよくね？これにジャケットを合わせれば、いい感じ。よし、今選んだやつに合わせて他のものもどんどん決めてこうぜ。へえ、ただの着せ替え遊びと思いきやなかなかの数を揃えてるじゃねえか。質も悪くない。この手のフォーマルな服はセオリーがあるから選びやすくていい。不特定多数が見る動画となると、襟付きの白いシャツ、ブルーのスラックスで清潔感はクリア。小物はシャツに合わせて白い靴と帽子。夏らしくていいだろう。さて上着はどうするか。随分とお上品なセレクトだな。まあ別にそれでいいか。本当に着るのかって？勧めたのはてめえだろうが、実際悪くないと思うぜ。風通しが良くていい。あとはベルトとアクセサリーの類もいくつか見繕っておくか。俺も同意見だ。いや、実際に袖を通したら暑苦しくて仕方ねえ。おい、草食動物、もっと薄くて通気性のいいやつを見つけてこい。あとはベルトとアクセサリーの類もいくつか見繕っておくか。
お上品な衣装がたくさんある。選んだやつをもらえるんすかなんてね。もしダメにしたらって想像するだけで汚したり引っ掛けたりしないように注意しないと。さーて何から選ぼう。このジャケット金ピカの飾りがいっぱいついてて景気がいい。いちごジャムみたいな色でうまそうだし。監督生くん、これに合うもの選んでよ。おお、随分と派手っすね。レースだけじゃなくてプリーツも豪華ですっげえお高そう。せっかくの機会だし華やかに決めちゃおうかな。監督生くん、アドバイス感謝っす。服なんて着れりゃ何でもいいって思ってたけど、こうやってちゃんと選ぶのも意外と楽しいね。上半身の組み合わせは決まったことだし、お次はズボンっすね。さーてどれがいいかな。いいじゃんいいじゃん。って待って、それもしかしてネクタイ締めないといけないケースか。今日は喉元が窮屈じゃない方がいいかな。だってそっちの方がいっぱい食べられそうっす。服なんて着れりゃ何でもいいって思ってたけど、こうやってちゃんと選ぶのも意外と楽しいね。上半身の組み合わせは決まったことだし、お次はズボンっすね。さーてどれがいいかな。スーツにジャケットにスラックス。テーラーの提供だけあって品のいい服が多い。どうも落ち着かねえ。こういう服のことはよくわかんねえんだよな。あ、このジャケットはどうだ。脇腹に違う素材の切り替えが入ってて動きやすそうだし、見た目も悪くないと思うんだが。そうか、そう言ってもらえると自信がつくぜ。この調子で靴も選んじも無難なのは革靴だな。この黒いのどうも。作法とかおしゃれとか細かいことはよくわかんないけど、黒い靴ならどんな場でも失礼はないだろう。制服を着るときに履いてる靴と形が似てるからあんまり変わり映えはねえが。一応鏡の前でさっきのジャケットと合わせてみるか。まあ違和感はねえな。どうせつまんねえって言いたいんだろ。顔見りゃわかる。もう少し吟味するから待ってろ。服選びも妥協するわけにはいかねえ。他にも意見があれば聞かせてくれ。ブーツ？カジュアルすぎる気もするが、とりあえず試すだけ試してみるか。いいな。服にも合ってるし、見た目よりも歩きやすくていい。お前意外とセンスあるじゃねえか。服選びも妥協するわけにはいかねえ。他にも意見があれば聞かせてくれ。事前にリサーチしていた通り、なかなかの数ですね。フォーマルが主体のラインナップではありますが、同じアイテムでも色や素材の組み合わせで見た目の印象が変わってくるもの。ビジネスの場では知的で落ち着いた雰囲気に仕上がるよう意識しているのですが、今日は学生を対象にした企画。普段よりも抜け感のあるコーディネートにすべきだろうか。服装にこだわりはあるか？ええ、もちろん。第一印象の8割は見た目で決まると言いますから、一番気をつけているのは清潔感ですかね。だらしない印象は与えないようにしています。あとはシルエットの美しさも重視しています。以上の話を踏まえて意見を伺っても。まずは全体の印象を決めるアウターを選びたいのですが、どれが似合うと思いますか？
素晴らしい提案をありがとうございます。袖口の金色の刺繍が美しいですね。チョコレート型のボタンには遊び心を感じます。気に入りました。こちらを採用しましょう。これは監督生さんにとって僕はこんなに軽薄そうに見えているんでしょうか。ああ、傷つきました。ということで、より素晴らしいコーディネートをお願いします。これは想像以上にたくさんの服がありますね。何をどう組み合わせるべきか迷います。何せ服を着る習慣ができたのは最近のことなので、私服で出かけるときは毎回難儀しているんです。なので監督生さんがいてくれて本当に心強く思います。いろいろご意見を伺えればと。では早速、この白地に大きな赤の水玉模様のスーツはいかがでしょうか。撮影ということですし、これぐらい人目を引くものが好ましいかと。おや、しっくりきませんか。では鮮やかな紫色のシャツはどうでしょう。ゴールドのスーツに合わせるのもいいかもしれませんね。これもいまいち。おやおや、困りました。監督生さんは注文が多いですね。ではあなたは何がいいとお思いですか。ぜひ頼りになるご意見を伺いたく。なるほど、タイトで見栄えのいい上着ですね。ですが少しシンプルすぎないでしょうか。監督生さんならもっと面白い服を選べるはずです。ここにあるのは秋を感じさせる色味が多いですね。他も色で季節感を取り入れるのはありかもしれません。大変参考になりました。では監督生さん、引き続きアドバイスをお願いしますね。これは明るくて柔らかな雰囲気ですね。ボタンや手首の装飾も凝っている。僕も気に入りました。自分では選ばなかったと思うので新鮮です。ここにあるのは秋を感じさせる色味が多いですね。他も色で季節感を取り入れるのはありかもしれません。大変参考になりました。では監督生さん、引き続きアドバイスをお願いしますね。うわ、すっげえ量の服。この中から好きなやつ選んで着ていいわけ？すげえ派手なシャツ発見。全体にスパンコール縫い付けてあるんだけど、鱗みてえだし虹色に光ってるし、これで撮影したら目立っていいじゃん。この真っ赤なベストもイケてる。俺でも引きずるぐらいに長い。街に出たら踏まれまくりそう。まあ踏んでくるやつがいたら閉めればいいか。でも歩くのに邪魔だから切っちゃおうかな。だって好きにしていいんでしょ。何されても文句言えねえから。でもちょっと今の季節っぽくねえかも。どっちかというと夏じゃね。やっぱ気が変わった。他はどれも秋っぽいアイテムが多いんだ。じゃそんなイメージで選ぼう。どれにしよっかな。だよね。やっぱやめた。気が変わったわ。この紐みたいなやつなんだろう。先がほうきみたいになってる。スカーフと一緒に首に巻いたら面白いかな。他はどれも秋っぽいアイテムが多いんだ。じゃそんなイメージで選ぼう。どれにしよっかな。たくさん服が並んでる。この中から自分で選ぶのってワクワクするな。うちにはお抱えの仕立て屋がいて、いつも採寸しに来てくれるからさ。
ちゃちゃっと測ってくれて、しばらくするといい感じの服が届いてるんだよな。だからこんな風にもう仕上がってる服の中から選ぶ機会は少ないんだ。似合う服を探すぞ。この真っ赤なシャツいいな。スパンコールがびっしりですっげえキラキラしてる。この美獣がついた靴もかっこいい。あとは金ピカの上着を合わせて、もっと似合いそうな服がある？おー、すっげえ綺麗な色だし夏っぽい。いいもの選んでくれてありがとう。無地だとちょっと寂しいから、この紐みたいな飾りをつけるのはどうだ？ほら、青と白でいい感じだ。へえ、なんかツヤツヤしててかっこいいな。サイズも俺にぴったりだぜ。でもこれだと暑そうだ。ハーフパンツはどうだ？色は青。見た目も涼しげでいいだろ。テイラーが用意しただけあって品のある服が多いな。組み合わせるのが難しそうだが、このジャケットはいいな。オーバーサイズだし生地も柔らかくてゆったり着れそうだ。地元ネッサの国では通気性のいい服を着ていたし、個人的にも動きやすい格好がしっくりくる。私服ならこれを選ぶんだが、今回みたいな企画で着る服と考えるとカジュアルすぎるかもしれないな。となるとジャケットはこれがいいかもしれない。複数の素材や柄を取り入れていて適度に遊び心もある。これに黒か茶色のボトムを合わせれば無難にまとまりそうだろ。地味？でも柄物に合わせるならシンプルな方が。いや、確かにもう少し花があってもいいか。君の言うことにも一理あるかもしれない。他の組み合わせも試してみるか。インナーは黒で考えていたが、もうちょっと明るい色でもいいかもな。白？いや、それだけだとやっぱり寂しい。アクセサリーもいろいろと考えた方が良さそうだ。監督生、君はどう思う？忌憚のない意見を聞かせてくれ。君もそう思うか？とはいえ撮影するんだ。もう少し花のあるデザインでもいいかもしれない。とりあえず無地のボトムは候補の一つとした上で他の組み合わせも検討してみよう。インナーは黒で考えていたが、もうちょっと明るい色でもいいかもな。白？いや、それだけだとやっぱり寂しい。アクセサリーもいろいろと考えた方が良さそうだ。監督生、君はどう思う？忌憚のない意見を聞かせてくれ。あら、なかなか種類があるのね。季節感のあるアイテムも揃ってる。悪くないわ。服を買うのに通販はほぼ使わない。必ずフィッティングして着心地、着た時の印象を確認したいから。お気に入りのブランドから展示会の招待が来たら時間を作って足を運ぶようにしていたし、モデルの仕事をセーブする前は新作コレクションの受注オーダーなんかも利用していたわ。さて、コーディネートを決めるときはトレンドのアイテムとカラーは欠かせない。この春はカーキがマスト。春は柔らかい色味のアイテムが増えるから、カーキを入れることでコーデ全体が引き締まる。あら、このシャツいいじゃない。襟のカーキがいいアクセントになる。となるとアウターは決めた。この白を基調にしたジャケットにするわ。装飾が華やかだし、丈もシルエットも私好み。ボトムは無地でシンプルに、ベルトでアクセントをプラス、足元にもカーキを取り入れて、コーディネートはこれで完璧。髪はサイドを編み込んでアップにしようかしら。あとは帽子が欲しいわね。今日のコーデにはシンプルなハットがマスト。トップスに合わせて黒？それともボトムに合わせて深みの赤にしようかしら。あら、いいチョイスをするじゃない。私も黒に気持ちが傾き始めていたところよ。ジャケットの白がよく映えるし。決めた。黒のハットにするわ。
あんたも楽しみでしょなんてね。ええ、これも選択肢としてはありなんだけど、全体で見ると赤の主張が強すぎる。決めた。黒にするわ。あんたのおかげで考えがまとまった。思ったより役に立つじゃない。実に素晴らしい。趣向を凝らした美しい衣装がこんなに用意されているなんて。この青いシャツはある舞台を見に行った時に着たものと似ている。私の応援する俳優が主演した舞台でね。作品のテーマカラーのブルーを基調とした衣装で感激したら、私も舞台の一部になった気分だったよ。あ、話がそれてしまったね。服選びに戻ろう。どんな服がいいか？なかなか難しい質問だ。そうだな。強いて言うと服の素材にはこだわっているよ。軽いものだと動きやすさが違うからね。その点を踏まえてアウター選びを手伝ってもらえると嬉しい。さすがはトリックスター。審美眼が素晴らしいね。襟と肩を彩るチョコレートのような柄が美しい。アウターはこのコートにしよう。最後に訪れるパティスリーの雰囲気にも合いそうだ。人に服を選んでもらうのは楽しいものだね。さあ次はどんな衣装を提案してくれるのかな。マーベラス。とても華やかなデザインだね。だが主役のお店より私が目立ってしまうかな。身動きすると音が立つ点も少々気になる。もう一着選んでもらってもいいだろうか。人に服を選んでもらうのは楽しいものだね。さあ次はどんな衣装を提案してくれるのかな。わや、丹下フグ並んでら。お店みたいだ。僕に似合う服はあるかな。だってほら、上品なデザインばっかり。テイラーって悪っぽい服は用意してくれないんだね。どういうのって？竜や虎が刺繍されたジャンパーとか、ド派手な色や柄の入ったジャージとか、あとはスタッツ付きの上着。実はこの間麓の町で見かけて思わず衝動買いしちゃったんだ。黒革でトゲトゲしたスタッツが襟にも袖にもたくさんついてて、すごくワイルドなんだよ。部屋に戻ってすぐ着てみたんだけど、それを見たルームメイトがなんて言ったと思う？なんてそやな格好なんだ。エペル君の魅力を大きく損なっている。今すぐに着替えたまえ。だってさ、あんなにいかつくてクールなデザインの良さがわからないなんてセンスないよね。あ、いけない。そろそろ服を選ばないと。でもピンとくるアイテムが見当たらないな。これ？丈が長くてダボっとしてるのはいいけど、袖や刺繍のデザインが可愛すぎる気がする。絶対にかっこよくなる？わかった。そこまで言うならとりあえず君を信じるよ。普段から似たやつを着せられてるし似合わなくはないんだろうけど、フリルとかレースは避けたいな。やっぱり希望はかっこいい系。いろいろ試してみるから君の意見も聞かせてくれる？まずは装備を揃えるところからって選択肢が多すぎ。一体どうすれば。なんすか急に。好きな服を選べばいい。そう言われても拙者には全部同じ布、ただの布。見た目も性能も何もかも一緒に見えるんすわ。ここまで引っ張ってきたんだから
責任持って服選びを手伝ってくだされ。ふひ、我ながらナイスアイデア。やはり拙者天才か。じゃあ早速よろしく。拙者の好み特にないかも。服としての機能が担保されてれば何でもいいっていうか。おお、初心者に優しいスタンダードスーツ一揃え。今日のコーデは決まりましたな。もっとおしゃれにカスタムする？このままでいい気もするけど。お手並み拝見といきますか。思ったんだけど、これってダンジョン突入前に装備整えてる感じだよね。ちょっと気分上がってきたかも。うわ、素早そうな近接 DPS っぽい服着た。これ魔法剣士はいいデュフ。オタクのツボ分かってますな。確かに拙者好みではあるが、これを着て撮影に挑む勇気はない。まあ試着した写真は撮っておきますか。思ったんだけど、これってダンジョン突入前に装備整えてる感じだよね。ちょっと気分上がってきたかも。うわあ、服や小物がいっぱいある。目に入ったものだけで1000万パターン以上の組み合わせが作れそう。全部試すとなると今日だけじゃ終わらないな。本気で言ってるのかって？もちろん冗談に決まってるじゃない。人間の服を着る機会はないからいろいろ試してはみたいけどね。行き先や目的、季節感などを踏まえて自分の好みや見せ方を反映したアイテムを絞り込むんでしょ。ファッション雑誌とかストリートスナップとかいろいろリサーチした成果を見せてあげる。いくよ。被服室にあるアイテムをスキャン。データベース上の情報をもとに最適なコーディネートを算出、解析完了。イメージ映像を共有します。白を基調にしたパターンと青をメインカラーにしたパターンだよ。どっちが似合いそうかな。なるほど。白は清潔感があって爽やかな印象になると言われてるけど、視覚的な清涼感も得られるのか。でも白っぽいギアはよく稼働させているし、新鮮さを重視して今回は青のパターンにするよ。服は決まったからあとは小物を選ぶだけ。誕生日当日が今から楽しみだな。嬉しいな。監督生さんならそう言ってくれる確率が高いと思ってたんだ。なんでって？僕がこっちのデザインの方が好きだから。やっぱり君とは気が合いそう。服は決まったからあとは小物を選ぶだけ。誕生日当日が今から楽しみだな。ほう、存外多くの衣装が揃っているのだな。これは選びがいがある。学生が街に行くだけなら T シャツに上着を羽織れば十分という話だったが、季節感も重要視しろとも。 T シャツを着たこと？ああ、ある。学園でも何度か着たぞ。以前リリアが旅先で買ってきたものでな。僕としては不便なかったが、寮生には珍しいと驚かれた。僕もそんな楽な格好をするのかと。お前も珍しいと思うのか。ではお前は僕にどのような服が似合うと思うんだ？僕も同意見だ。普段からよく身につけている色味で馴染みがある。お前が選んだ上着は襟元のデザインが凝っているな。気に入ったぞ。これに合う服を選んでいくか。これは
馴染みのない模様だな。ドラゴンの後ろに巨大な炎まで。これが最近の流行りなのか。いや、文句は言うまい。ただ衣装を見せるためにシャツ一枚で出歩くと季節に反する。別の機会にしよほほう、洒落た服がずらりと並んでおる。どれにしようか迷ってしまうわい。わしのファッションセンスか？そこはもう自信しかないぞ。近所に名声轟く評判のファッショニスタとは何を隠そうこのわしのことよ。まあ近所と言うてもうちは森の中にある一軒家だったんじゃが。お、このシャツはひらひらがいっぱいついておる。こういうかわいいデザインはわしによく似合うじゃろ。しかしこっちのシックなシャツもわしの大人の魅力が出て、これはこれで悪くない。どっちも似合ってしまうだけに悩ましいの。キュートに攻めるか、大人の魅力に振り切るか。気持ちはよくわかるぞ。わしならキュートな服をバッチリ着こなせるからな。じゃがしかし監督生、わしは決めたぞ。せっかく映像を残すなら普段とは違う路線で行くと。方向性は定まったし、次のアイテムを探すとするか。何か良いものを見つけたらすぐに報告するんじゃぞ。ほう、わしの秘めたる魅力を見てみたいと。よかろう。では今日はシックに決めていくぞ。このシックなシャツに落ち着いた色のジャケットを合わせたら、これなかなかイケてるじゃろ。方向性は定まったし、次のアイテムを探すとするか。何か良いものを見つけたらすぐに報告するんじゃぞ。すごいな。こんなにも多くの服が用意されているとは驚いた。服装にあまりこだわりはない。普段は手持ちの動きやすいものを身につけているが、今回の紹介動画はたくさんの人の目に触れると聞いた。失礼のない服装を心がけるべきだろうとなると、礼服、黒の塩ビ服はどうだろうか。これでは硬すぎるのか。難しいな。ではこれはどうだろう。ネズミ色の上着、色が黒より少し明るくなった。何？そういう問題じゃない。なるほど、春らしさを意識した方がいいのか。難しい。基本となるものを一つ俺に見繕ってもらえないか、監督生。なるほど、赤か。野いちごのような色だな。言われてみれば春らしさがあると思う。ジャケットの丈が短めなのも動きやすそうでいいな。これに合わせていこう。他はどうすべきか。服のことはよくわからないから同じ赤色でまとめてみるのがいいかもしれない。早速着替えてくる。待っていてくれ。緑か。確かに春の草原のようだ。穏やかな気持ちになる。いかん、つい眠く。色違いのものを見つけた。赤か。いいな、それにしよう。他はどうすべきか。服のことはよくわからないから同じ赤色でまとめてみるのがいいかもしれない。早速着替えてくる。待っていてくれ。おお、これだけの服が並んでいると壮観だな。シャツにジャケットにスラックス、
僕好みのデザインを取り揃えているではないか。かっちりした服装が好きなのかだと？無論だ。若様の護衛たるもの、だらしない格好はできん。個人的にも身だしなみはきちんとしたい。背筋が伸びる気がするからな。おお、この黒いジャケットはなかなかいいじゃないか。監督生もそう思うだろう？確かに場面に応じた服を選べるか否かも人柄を推し量る要素の一つだからな。では選び直すか。季節感、春らしさを出すにはもっと花のある色が良さそうだな。ジャケットに合わせてインナーとボトム、それに小物も決める必要がある。のんびりしている時間はないぞ。いいものがあればすぐに提案しろ。わかったな、人間。真紅だと？さすがにカビすぎではないか。店の紹介をするのに僕が目立っては本末転倒だろう。分かった、袖を通すだけはしてやろう。なんだ、意外と悪くないじゃないか。ジャケットに合わせてインナーとボトム、それに小物も決める必要がある。のんびりしている時間はないぞ。いいものがあればすぐに提案しろ。分かったな、人間。